キンクロハジロはカモモクカモカハジロ属に分類される鳥類。シベリア、ヨーロッパ北部などのユーラシア大陸北部で繁殖し、冬季になるとアフリカ大陸北部、ヨーロッパ、中近東、インド、中華人民共和国東部などへ南下し越冬する。日本では冬季に九州以北に越冬のため飛来し、北海道では少数が繁殖する。 全長40から47センチメートル。翼長オス19.8から20.8センチメートル。メス18.9から20.2センチメートル。翼海六67から73センチメートル。体重0.3から1キログラム。初列風りの上面には白い反紋が入り、和明ハジロの由来になっている。光彩は黄色で、和明金の由来になっている。 くちばしは、やや短く、幅広い。くちばしの色彩は灰青色で、先端は黒くその周囲は白い。甲子は暗青灰色。繁殖期のオスは、高等の羽毛が伸長し、英明の由来になっている。また頭部から胸部、体上面の羽衣が黒く、頭部の羽毛は、紫色の光沢がある。ワミオクロは羽衣に由来する。メスは、寒羽が短い。 批判食器のオスやメスは全身の歯衣が黒褐色や暗褐色。オスのエクリプスは黒みが強く体側面に単色の斑紋が入る。またメスはくちばし器部に白い斑紋が入る個体もいる。故障、河川、河口などに生息する。食性は雑食で水生植物、昆虫、甲殻類、軟体動物、魚類やその卵、カエルなどを食べる。 繁殖形態は卵生。5から7月に、水辺の草原や浅瀬に、足やイグサなどの枯れ草などを組み合わせた、直径20から25センチメートルに達する巣を、メスが作り、6から14個の卵を産む。メスのみが放卵し、放卵期間は23から28日。ヒナは、孵化してから45から50日で飛翔できるようになり、独立する。 生後1から2年で生成熟する。日本では1970年に大阪市天王寺動物園が初めて飼育家繁殖に成功した。ありがとうございます。